では次の曲は「アーモミの木」という曲です。一般的に知られているクリスマスの歌の「モミの木」は「モミの木モミの木」っていう歌詞なんですけれども、この歌の歌詞ではなくって、林ひかるさんがもっと親しみやすい分かりやすい日本語をつけたのが「アーモミの木」という曲です。曲は一緒なんですけれども、とても歌詞が素敵です。ぜひ皆さんにも覚えていただきたいなと思います。ではアーモミの木を歌いましょう。